水。どんなに悲しいことがあって、食欲がなくなっても、水はまだ飲めるわけで、それって、あなたはまだ生きなさい。あなたは私の分まで生きなさい。ってことで、私が無になって、涙枯れ果てている時でも、水を飲むことによって、その水が血となり、涙となり、水を飲むことによって、私は再び歩み続けることができる。兄さん、ありがとう。謝肉祭、命の恵みをいただいて、どれだけあなたは血を流したの？どれだけあなたは涙を流したの？今宵、謝肉祭、踊って踊って忘れましょう。あなたを愛したことも、できることなら忘れたい。私の欲を満たしてくれるのは、今はワインとシュラスコで、神に感謝をするのなら、踊って踊って歌って歌って、あなたのことは忘れたい。トレイス、寝苦しい夜、夏は秋の涼しさ求め、冬は春の暖かさ求め、人間なんて勝手なもの、ないものねだり。あなたが欲しい、あなたが欲しい夜、湧き出るこの感情を届けてもいい？隣にいないあなた、そういう運命ならば、私は他に何を求めればいい？会いたい、会いたい。夢の中でも幻でも、私に会いに来て。名残りが私の体を熱くする。パクリ、もしもギターが弾けたなら、愛の歌をあなたに歌う。もしもギターが弾けたなら、愛の歌をあなたに捧げる。誰かの歌をパクってでも、パクってパクってパクって、あなたに愛を届けましょう。もしもギターが弾けたなら、私はあなたに出会ってなかった。もしもギターが弾けたなら、私はあなたをスルーしてた。もっとイケメン探してたかも。もっと若い子追いかけてたかも。この世はきっと
うまくできている。私がギターを弾けなかったから私はあなたに出会えた。シティ、高層ビルの間に埋もれてしまった愛を迷路を行くように探して探して、あの角を曲がってあちら側から見ればほら見えるでしょ、見通せるでしょ、こんな景色があるなんてこちら側からじゃわからない。幾日も幾年も時間をかけて探していたんだと思う。気づいていないだけできっと探し求めていたんだ。この大都会の中、よくも迷子にならずに二人こうして出会えたね。もう繋いだ手